カーターファミリー、リトルログキャビンバイザーシー、1927年。同じくカーターファミリーで、リバー・オブ・ヨルダン、ジョルダン、ヨルダン、ヨルダン川、1927年頃の作品です。どんなだったかな。
今日はですね、みんな出かけて誰もいないので、この時とばかり、やっております。次はですね、プア・オーフォン・チャイルド、カタハムリ、1927年、多分ブレストでの、録音だと思います。ラルフ・ピアがプロデュースしてますね。1曲50ドル、この曲録音したみたいです。何曲だったかな。